私は全国部落調査関連で、まあ、234名に集団訴訟を起こされてるんですね。で、それで、まあ、裁判ね、さぞ費用がかかるだろうから、カンパしますよみたいな申し出があるんだけども、基本的には私はね、それは断ってるんですよね。ただ、一方的に送られてきた場合は、まあ、いただいてるんですけども、まあ、それよりむしろね、本買っていただきたいし、あと、人権 .tv にもね、有料版見ていただけないかなというところなんですよね。それで、じゃあ実際裁判費用どのくらいかかるのかと。なんせね、234人解放同盟に集団訴訟されてるわけだから、相当な費用かかってるだろうっていうふうに思われるかもしれないけども、まあ、まずですね、最初、その地裁で訴えられますよね、東京地裁で。その場合は、まず初期費用っていうのはかからないわけです。まあ、それは当然、最初のね、訴えの提起する側が手数料とかね、郵送料とか裁判所に納めるわけだから、あとまあ弁護士を雇う費用とかもね、向こうが持ってるわけだから、当然その訴えられる側っていうのは、それは最初は費用はかからないわけです。じゃあ、どんなところでかかってくるかっていうと、やっぱその、負けてしまって、控訴したり上告した場合にかかってくるんですよね。で、まあ基本的にその場合の手数料っていうのは、その訴訟物の価格に応じて決まるんですね。で、直近だと、最高裁に上告したので、それでいくらかかってるかっていうと、訴訟物の価格が1262万円で、で、手数料が11万8000円ということになってるんです。ちょっとあれって思ったでしょ？これ裁判、報道されてるところだと、550万円ぐらいでしたっけ？その賠償金が。なのになんで訴訟物の価格は1262万円なんだっていうところなんだけども、まあ、それはですね、実は出版禁止なんかもされてるんですね。実は裁判だとですね、その形のない請求っていうことをされることがあるわけです。その、具体的にお金を払えって言うんじゃなくて、まあ、何々しろとかね、何々するなっていうような命令を出されることがあるんだけども、それについてはですね、一律150万円っていう換算になるんです。だから、これは、なんか出版禁止とかネットで出すなとか、そういうのを、まあ、150をかけて、この計算が出てるんでしょうね。で、その手数料が11万8000円っていうことです。で、これね、最高裁への上告っていうのは実は一番手数料がかかるんですね。で、確かね、その地裁に訴訟提起するときを1とすると、高裁に上げる場合はだいたい1.5倍ぐらいで、で、最高裁だと地裁にね、提起するときより手数料が2倍ぐらいかかるんです。だから確かね、高裁で、上告、控訴するときは確か7万円ぐらいでしたね。で、だからこれ、この金額に応じて決まるっていうことは、実は高裁で勝つと、手数料いらないんですよ。というか、全面的に勝った場合は基本的にね、控訴とか上告ってできないんで、まあ、向こう側が全面的に非を持つっていうことになるんですね。あとは、郵便切手を納めるんですけども、これが大体、6000円ぐらいっていう扱いになります。まあ、これを高いと見るか安いと見るか、まあ234人にね、集団訴訟をされてる割には安いっていうふうに感じるかもしれないんです。ただしですね、これは私がね、自分でやってるからこういうふうになるっていう話であって、もしこれ弁護士つけたら、これ多分すごいことになると思いますね。まあ、今回の場合、まあ弁護士つけてないんですよ。というかね、なんか、まあ私から別に声かけたわけじゃないんだけども、まあこの裁判引き受けようっていう弁護士自体がそもそもいないですから、僕にやりましょうかなんて言ってくる弁護士一人もいなかったですからね。みんなビビってやらないわけですよ、相手があれだからね。なので、まあ幸いお金はかかってないんだけども、まあこんな裁判普通の人だったらできませんわねっていうところです。ただ自分でやるんだったら、まあこういうことになるっていうことです。まあでもこの先ね、まあその生成 AI、チャット GPT みたいなもの、もっと賢くなったらね、訴状なんかもひょっとすると、自分でね、もうコンピューターに作らせることができるようになるかもしれないんで、そういうふうになるとね、もしかすると誰でもね、安くこういう裁判が起こせる時代になるかもしれないです。で、
ただ、まあ、その、地裁でね、提起した時の費用とか、まあ、向こうの弁護士費用とか、まあ、あとはやっぱりね、交通費だとか、あと書面の作成費用っていうのもね、なんかいろいろ、規定があるんですよ。まあ、そんなに高くはないんだけども、そういうのもいろいろあって合算してっていうことで、実際はもっと費用がかかってるんですよ。ただ、これは向こう側が訴えてきたんで、まあ、基本的には今の状態だと、まあ、相手持ちみたいな状態になってるんだけども、じゃあ最終的にこれ最高裁で確定すると、じゃあその部分の費用を、まあ、双方で振り分けて支払いましょうという話になるんですね。で、ただね、大体ね、そういうのって、訴訟費用のね、確定の申し立てっていうのをするんですよ、最後に。じゃあ全体でこれで測ったから、じゃあ裁判の判決に応じてね、例えばその裁判費用を、まあ、どっちが何割、どっちが何割っていう感じで、その裁判所が言うんですね。で、それに応じて、じゃあ振り分けましょうっていう最終的な、まあ、訴訟費用の確定っていう手続きがあるんですけども、これはね、まあ、私が聞くところだと圧倒的にやらない場合が多いそうなんですよ。なんか双方の持ち出しで、じゃあそれで終えると。というのも、まあ、普通の裁判ってそんなに費用かからないというか、まあ、裁判所のね、その実費じゃないんですよ。裁判所が、その、なんか決めたね、基準に従って、その費用負担っていうことになるんで、実費よりもね、相当低い金額になってしまうんで、訴訟費用の確定っていうことになると、まあ、ね、いくらかかったっていうのを全部こう書き出して、それで書面にまとめて裁判所に出すっていうのは手続きしないといけないんで、じゃあそのために必要な、また弁護士のね、日当とかかかってくるんで、まあそうすると馬鹿らしいから、まあその訴訟費用の確定は最終的にしないっていう場合が多いんですね。まあただ今回はどうなるかわからないんです。向こう、一応その交通費なんかかかってるんで、ただまあそれをね、じゃあその裁判所の基準で計算したらどうなるかっていうことを、まあ計算してみると、まあ、向こうがね、相当、こっちから払わないといけないっていう話になれば、向こうが訴訟費用の確定の申し立てをしないといけないことになるんだけども、ただ、まあ、こっちもこっちでかかってるから、まあ、その分を、じゃあ裁判所の判決に応じて振り分けるとどうなるんだっていうことですね。まあ、そうすると、大抵は、大した金額にならなかったりするんで、大抵は、確定しないでほっとくっていうことが多いんですね。ということで、まあこれ集団訴訟を起こされると、まあこのぐらい費用がかかりますよっていうことです。でもまあ普通の人にとっちゃね、たまったもんじゃないと思います。で、なおかつね、これって向こう側にその弁護士がついてて、まあ窓口が一つなわけですよ。だからその書類を送るのも、まあ一人の弁護士さんにね、送ればいいだけなんで、まあ実質的にはね、集団訴訟って言っても、まあ向こうのその代理人は一人なんで、そんなものすごい手間や費用がかかるってわけじゃないんだけども、ただこの判決ってね、要はその部落の人間だったら僕から金取れるみたいな話になってるから、じゃあ全国の部落の人がそれぞれ独立してね、何千人何万人って僕に訴訟を仕掛けてきたら、まあそしたらもう僕そもそもね、費用とかそういう問題じゃなくて、そもそも対応できませんよっていうことになってしまうと思いますね。だから昔ね、元2チャンネル管理人の西村博之がやってたみたいに、もう本当裁判にも出廷しないで全部無視して踏み倒すみたいなことをもうせざるを得なくなってしまうと思いますね。そういうことになったら、ということで、まあまあ実際ね、集団訴訟を起こされたら裁判費用どうなるか、リアルな話をいたしました。